はい、続きまして、はい、先ほど言いました B ボタンで近接なんですけど、こちら結構細かくありますので、うん、はい、一個一個説明していきたいと思います。はい、まあ、まず先ほど言いました B ボタン連打でバサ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 切っていけます。続きまして、スライディング中に近接でスライドアタックですね、スライド攻撃、こういった感じですかね、うん、はい、私はなんか距離を一気に詰めるときとか使ったりしますかね。こんぐらい距離が空いてて一気にスライディングでまたビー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 とか、はい、空中でスライドアタックもできますね、はい、うまくこう空中で左に近寄ったりとかですかね。連続で、うん、今はそんなに連続でもできないのか、まあこんな感じでよくやってる人いるね。うん、はい、続きましてですね、スラムアタック。ジャンプ中にですね、ちょっと下向き加減で B を押すとスラムアタック。こちらスラムアタックになりますね。うん、はい、すぐにスラムアタックを出すことが可能で、A を押して、下向き加減で A を押してすぐ B を押すとすぐにこうスラムアタックが出せて、うん、こうするとちょっと若干ひるますことができるので、最初の頃はよくこちらを使ってましたね、うん、はい。で、空中の近接攻撃なんですけど、今下を向いたらスラムアタックだったんですが、下を向かないで水平か上の方に向きながら押すと空中で近接を振ることが可能です。さらに空中でレバーを手前に引いて、うん、で引きながら近接を振ると若干浮きながら近接を振ることが可能です、うん、はい。この攻撃はですね、あんまり使わないんですけど、まあ今いなくなっちゃったかな、はい。例えばこのオスプレイさん、ちょっとここ狭いんですけど、うん、ちょっと浮いてて当たらないなっていう時が結構あったりするんですけど、その時は空中アタックとかよく使いますね、うん、はい。まあ、時と場合によっていろいろ使い分けていくといいと思われます。それからですね、この近接ボタン、近接を持った状態で持つとレティクルが変わりますね、うん、はい。このレティクルの状態で右レバースティックを押します。押しますとヘビー攻撃があります。キーン、重たい攻撃ですね、うん、はい。こちら連続で2種類アニメーションがあるんですけど、1発目、2回目、左から右、右から左、はい、スライディング中にも出せます。そうしますと、今できなかったか、うん、2段目が右から左なんですけど、スライディング中だと2段目が最初に出せるっていう、まあ小ネタですね。武器によっては2段目の方が良かったりする近接武器もありますので、まあ、覚えておいて損はないと思いますね、はい、はい。で、さっき言ったスラムアタックのヘビーバージョンもあります。ジャンプして同じく右スティック押します、はい、こちらは敵がふわーっと浮きますね、うん、より強力なスラムアタックになりますので、うん、こちらも必要に応じて使っていきましょう、はい、はい。続きましてですね、はい、先ほどウォールラッチっていうのがあったんですけど、この最中打つことも可能で、うん、近接も可能です。こんな感じですかね。これ、見るからに結構使えない感じなんですけど。さりげない。武器によっては飛びかかったり してくれるのもあったかな？ちょっといろいろ仕様が変わったりしてるので、まあ、こういった、要素もありますよという程度で、うんうん、昔のね、これ名残なんで、もうちょっと飛びかかってたと思うんだけどな、昔は。さりげないね。その場で、その場でシュインってやってるね、はい。はい、続きましてですね、もう何回も先ほどからやってるんですけど、この近接を持った状態で敵の攻撃を防ぎます、うん、キン、こんな感じですね、はい、うん。この状態だとダメージカットが入りますので、うん、うまく活用していくといいんですが、やっぱり武器持ってると撃たれちゃいます。あくまで近接を
持っている状態じゃないとダメなんで、自動でやってくれますので、ただ各近接で角度があります。だから後ろを向いてると撃たれちゃいます。このソードだったらどれぐらいだったかな、近接によっていける角度、90度はダメなのかな。もちろんその敵に対してなので、このクルーマンさんは OK でも、こちらのクルーマンさんからは角度によって撃たれてしまうってことが、発生してしまいますので、まあ、あんまり安心はできないんですけども、まあ、うまく活用してダメージカットしながら近接を振る要素ですね。はい。で、先ほどの Y ボタン長押しで近接モード。こちら RT 効かない、 LT がガードって言ったんですけど、こちら自動でガードではなくて、LT を押した状態でガードします。はい。続きましてですね、フィニッシャー攻撃というのがあるんですけども、3種類あります。ステルスアタック、カウンターアタック、グラウンドフィニッシャーっていう3種類があるんですけども、1個ずつ説明していきたいと思います。ステルスアタックっていうのはですね、そのまんま字のごとく、敵にバレないように後ろから近寄ります。今こっち向いちゃってるので、ちょっと待ちましょう。こっち来た、こっち来た。後ろから近寄ると、ステルスアタックって出ますので、こちら X ボタンになりますね。押すと、こういった感じで、ステルスアタック。ステルスキルアフィニティボーナスって今右上に出たと思うんですけど、今100%、23秒、22秒って書いてありまして、ちなみにこちらバレずにもう一度いけるかな？無理かな？バレずにもう一回やれると200%。また秒数が更新されました。500%まで経験値をボーナスがもらえることができまして、うまく全部ステルス攻撃をできると300%になりましたね。近接にいっぱい、経験値が入りますので。なるまあ、ウォーほど。フレームにも入るのかな？近接武器の育成がはかどるということになりますね。はい。続きましてですね、カウンターアタックっていうのは、敵をひるましたとき、スラムアタックとかで、さっきひるむって言ったんですけど、そちらではできなくて、例えばこのエクスカリバーの2番アビリティっていうのを使うと、目くらましですね。この状態です。この状態で X ボタンを押すと、また同じようなステルスアタックみたいな攻撃をしてくれるんですけど、こちらも、カウンターアタックといって、フィニッシャー攻撃ができるようになります。もう一度やってみましょう。2番、バーン。はい、結構いっぱいの、時間が限られてますので、この白いモヤモヤがついてる敵が可能な、あ、ステルスも入りましたね。バレてなければそのままステルスアタック、ステルスキルボーナスもらえますね。はい。あ、終わっちゃいましたね。はい。こちらがカウンターアタックになりますね。はい。続きましてですね、グラウンドフィニッシャー。3つ目、グラウンドフィニッシャーについて説明していきたいと思います。転倒している敵に対して追い打ち攻撃を仕掛けると言ったら、ちょっと分かりやすいかなと思うんですけど、例えば、先ほどのライダーキックとかでですね、転倒させて、転倒している敵にレティクル向けて B を押すと、今みたいな感じで、はい。転倒している敵にレティクルを向けて、近接のレティクルじゃなくても大丈夫です。武器を持ってても、転倒している敵、狙うと赤く光ると思うんですが、赤く光ってる状態で B を押すと、こういった感じで、えいって。はい。あ、今電話ですね。ちゃんとレティクルを向けて、B ですね。はい。実はですね、私これ初めて知りました。いつもたまたま出るのかなと思ってたんですけど、エイムをすることによって出せるようなので、まあ最後のとどめの一発などとかにも使うと、自分がかっこよく、あ、いけるかなと思います。はい。続きまして、マーシーっていう、要素があるんですけど、ちょっとステルスアタックと
まあ、ステルスではないな。まあ、似てるんですけど、例えばですね、全敵キャラクターじゃないんですけど、中ボス的な、ちょっと強いやつ。あそこ、グリニアのヘビーガンナーさんが、このまま、今バレてないので、後ろから近寄ればさっきのステルスアタックできるんですけど、ヘビーガンナーの BE の伸ばし棒の下に、黄色い、体力バーと、また黄色の、なんていうの？これ、洗濯バサミみたいなマークが見えると思うんですけど、あれを下回ると、やってみましょう。体力あれを下回ると、頭の上に、これ赤い剣、なんか印ですかね、刃マーク。あれ、マーシーマークです。あの状態で近寄ると、こういった感じで、かっこいい技が決められるんですけど、こちらも X ボタンですね。近寄るとマーシーって出てくるんですけど、もう一度、こういう普通の感染体なんですけどね、こちらは。学校的にはないんですけど。はい。で、マーシーもう一度やってみましょう。はい、いましたね。こちら、エクシマス、エネルギーリーチエクシマスって書いてあるんですけど、ちょっと赤い敵ですね。ちょっとリーダー格というか、ちょっと強いやつなんですけど、基本的にエクシマスはほぼ全員か。このマーシーのマーク、洗濯バサミ、11、レベル11、ランク11の10のくらいの上のところと、魔の間のところにあると思うんですけど、あちらが下回ると、来ましたね。この状態で、X マーシー、マーシーってよく言ってやってますね。はい。